お元気様です。久米市の平です。本日はですね、九州大学を目指して、私の教え子なんですけども、八女高校の生徒でしたが、浪人したんですね。はい、東進衛生理工で私が、500人集めてやってた時の校舎長をやってた時の教え子なんですけども、現役の時に福岡大学に合格して、そこじゃちょっと納得いかないということで、1年3、福岡市にあるですね、三大予備校の一つに浪人して、で、九州大学を目指すんだということで浪人したんですけど、また福岡大学に受かってですね、それで、1年浪人したけど、結局福岡大学に通うことになったというようなことでですね、やっぱりその教務力の問題があると、教務力ですね、はい、そこら辺がですね、やっぱちょっと三大予備校、ちょっとですね、問題だなということで、今回はその寮管理システム予備校ですね。寮管理システム予備校がなんであれだけ人気なのかっていうことですよ。というと、やっぱりですね、三大予備校って言ったら圧倒的な教務力なんですよ。で、寮管理システム予備校って言ったら、なんて生活指導とか、そういう管理ものですね。管理指導とか、そういうふうなものなんですね。はい。だから、大きく2つあります。教務力と生活指導。ね、この2つっていうのがあるわけですよ。で、あと私がやってるような進路指導ですね。はい、この3本柱が大体塾や予備校で、大事にされているものなんですけれども、その時にですね、やっぱりそのどうして三大予備校からこっちの寮管理システム予備校の方にも生徒たちがですね、九州エリア移動してしまっているのかっていうと、やっぱりですね、そういうその教務力のなさがですね、圧倒的な教務力でですね、その寮管理システム予備校よりもはるかに教務力がありますよっていうことがですね、三大予備校から伝わってくれば、やっぱりそんなに寮管理システム予備校に生徒たちが流れるはずないんですよね、浪人した子たちがですね。だからやっぱりですね、どこが問題なのか、ちょっと昨日の動画を上げたときに、はっと思ったんですけどですね、はっと思ったというか、ちょっと話忘れたんですけれども、昨日ですね、この子はその福岡大学の理系で、九大理系狙って、やっぱりまた福岡大学の理系だったんですが、昨日の動画では、西南学院大学の文系ですね、西南学院大学に行った、その九大目指して、明善高校生がですね、三大予備校の方に浪人して、で、入ったというお話をしたんですけども、さて、問題はやっぱ数学だと思うんですよね、数学をやらせてしまうから、九大に合格しないと。別に九大に限ったことじゃないですよ。もうどこの大学を受けるにしても、よっぽど医学部も受けない限りは、数学なんていらないんですよね。はい、なんだけれども、ちょっと昨日の生徒の、そのバイトで来てた大学生の話をすると、私がですね、その500人、東進衛生理工に生徒を集めて、で、数学の質問対応とか、ガンガンやっていたは言ったけど、間に合わなかったんですね。間に合わなかったので、手伝いますよって言って、その子がですね、西南学院に通っている彼が数学の問題見ますよみたいな感じでやるっていうか、いや、ちょっと待ってくれと、お前さん文系やろうがと、数学見れんやろって言ったことで、言ったら、ちゃんとやるんですよね。私に質問を持ってくるような生徒たちが質問しても大丈夫なわけですよ。と思ったわけですよ。これ一体何なのかっていうと、九州大学の文系目指して数学勉強してたわけですね。はい。もちろん九州大学の二次試験、数学が出るじゃないですかと言ってね、もうみんな食ってかかってくるんですけれども、もうほとんどみんな取れてないんですよ。九大の二次試験の、ね、数学を取れてるっていうのは、よっぽど数学が得意な生徒は取れてますよ。得意な生徒は取れてるけど、その子のように、やっぱり1年浪人して、そしてまた数学勉強して、そうか、もう数学が、ね、文系だから数学が俺はできないんだから、それで数学をね、三大予備校に通って、1年間浪人してられて、ずっと数学勉強して、それでまた九大に落ちてるというわけですね。だからそういうところが問題であって、なるほどなと、こんなに数学ができるっていうのは、もうめちゃくちゃ三大予備校に通ってる間、文系なのに数学ばっかり勉強してたわけですよね。だからそれが九大に落ちる理由なんですよ。別に九大に限ったことじゃないです。どこの大学受けても数学勉強してる人は落ちます。数学勉強してる人は浪人します。数学勉強してる人は1年浪人してもまた落ちます。はい、そういうようなことで、もう本当にですね、その文系の生徒、理系の生徒もそうですよ。もう本当に科目はですね、数学以外が勝負になってくるので、だから、もうよっぽどね、数学やるくらいだったら英語やった方がいいとか、あるんですけど、九大の、
おお、二次試験の英語やるくらいなら、まあ、まだ二次試験の数学やった方がマシかなというぐらいですね。はい。ということでですね。ああ、そうだったなということを昨日ちょっと思い出したわけですよ。だからなんでその子が、ね、明善高校を卒業して、ね、1年浪人して三大予備校にも通って、それでまた九大にチャレンジしたけど、またまた落ちてしまったのかっていうと、まあ文系なのに数学ばっかりやっていたということで、英語とか国語とか社会がもうボロボロおろそかになっていたというようなことですね。まあ、ボロボロとは言わないけれども、それでやっぱり西南学に通ったはいいけれども、ブラック企業に通うことになったっていう、就職することになったということですね。はい。だからやっぱりそこら辺で英語とか国語とか社会の成績がガーンと上がって、これで、まあ、九大にもしも合格できなかったとしても、西南でトップで卒業して、それでちゃんとした就職につけるというようなルートでいければね、完璧だったわけですけど、そこでいらんこと数学やってしまうもんだから、もう大学は受からないわ、大学生活はボロボロだわ、だから就職活動もボロボロっていうような感じで、なんかどんどんひどいことになっていくわけですよね。うん、だから、もう踏んだり蹴ったりになっちゃうわけですよ。だそこら辺のところをしっかりですね、押さえとってほしいなっていうことと、なんで量感システム予備校があんなに人気なのかっていうと、あんまりこの2つがですね、教務力が変わらないわけですよ。量感システム予備校っていうのは、教務力はあんまり力が入れてなくて、どっちかっていうと生活指導ですね、量で力を入れる、ね、自習をさせる、そういうふうなもう徹底的な管理でやっていくっていうのね、お風呂に入っている時間もどうやって勉強するかっていうことをやっているわけですよね。だから、量感システム予備校に入った教え子が言ってましたけれども、まあ、自由時間が夜1時間あると、その自由時間の1時間の間にお風呂と晩ご飯を済ませなさいと。1時間の自由時間の間に晩ご飯と風呂を済ませろっていう。それは全然自由時間じゃないし、たった1時間で晩ご飯と風呂なんて無理だってことですね、言ってましたけれども、もうそれだけ極限状態に追い込まれてやっていましたから、量感システム予備校の子たちですね、もう本当に教務力の方はボロボロの、ボロボロって言ったら怒られるかもしれませんけど、まあ、教務力がそんなにね、三大予備校みたいに、教務力の予備校ですみたいなところじゃないんだけれども、あれだけ支持されるわけですよ。うん。だからですね、なんちゅうのかな、昔はですね、進研模試に我々塾予備校、塾とかがですね、参加できてたわけですよ。これで、まあ、浪人生とかを進研模試受けさせて、これで進研模試のその成績表がバーッと戻ってくるんですね。しかも各予備校のやつがバーッと出てきてて、これで、なんだろうな、量感システム予備校とか、他の予備校とかのその成績表みたいなのがですね、総合平均点とか、そういうのがですね、全部出ちゃうわけですよ。丸見えなんですよね。で、見ていて、やっぱびっくりしたのは、この量感システム予備校のその平均点っていうのがですね、どうなったかっていうことです。だから他の予備校の平均点っていうのは、まあ、毎回ね、ここのところ言ってるように、ちょうどもう9月に入った頃には、もう浪人生たち失得し始めると。ここら辺からね、もう夏ぐらいからなんですけど、もう夏ぐらいから浪人生の失速が始まって、ここら辺から平均点がガーッと下がり出すんですよ。ね、6割取れてたら7割取れるようにしましょうねって昨日の動画でも言いましたけど、もうどんどん、ね、7割、6割、5割とか言って平均点がだんだん下がっていくんですね。というのも、その進研模試とかもそういうのはですね、まあ、年末に向けて、入試に向けて、だんだんこう難しくしていくんですよ。最初は高校2年生に毛が生えた程度の高校3年生相手ですから、4月とか5月とかそこら辺の進研模試で優しいんですよね。ところが、だんだんその9月とか10月とかですね、なっていくと、もう入試が近くなってきますから、入試本番の難しい進研模試になっていくので、まあ、その得点率がだんだん下がっていっちゃうんですよね。ところが、この量感システムに関しては、全然下がらないんですよ。ずっと一定の、ね、同じ成績をですね、4月の時から最後までずっと続けるんですよね。これはやっぱり管理されてるからです。はい。だからですね、その教務力が勝負っていうのがやっぱり三大予備校の持ち味のはずなので、ね、そこで差をつけてほしいんですけど、やっぱ数学やらせてしまうんですよね。数学やらせてもう、なんちゅうかな、まあ、合格させないっちゅうですね。そういうふうにやってしまうと、やっぱ結果が出ませんから、三大予備校行っても結果が出てないじゃんっていうようなことでですね、まあ、なんだよと、この子ね、やめ高校卒業で、ね、まあ、明善高校ほどではないにしても、まあ、当時はですね、明善高校の次に、伝習館高校っていうのがですね、筑後地区にあって、これがもうワンツーなんですよね。で、3番手に、そのやめ高校、朝倉高校、三池高校っていうのがですね、こう、3番手にこう並んでたんですよ。昔はこういうランキングだったんです。
だほぼほぼその明善高校生に張り合えていたような、そういうやめ高校の生徒が、なんで浪人してまた、ね、だいぶその旧大とかもですね、優しくなってきたのに、もうなんで浪人なんだ、あっちで、浪人してダメなんだ、みたいな感じでですね、なっててですね、だから、その教務力で差がつかないっていうところですね。教務力でその寮管理システム予備校と三大予備校がそんなに差があんまりはっきり見えてこないっていうところですね。やっぱそこら辺でやっぱちょっと寮管理システム予備校の方がね、いいんじゃないかみたいにやっぱ流れちゃってるのがあるんですよね。だからそこら辺のところはやっぱ教務力で勝負してほしいなっていうのがあるんですよね。教務力の三大予備校、ね、生活指導の寮管理システムですね。で、進路指導の久留米実習室みたいな感じですね。もちろんその教務力もうちはありますし、またその、そういうふうな、その、なんちゅうかな、実習室スタイルで、有料実習室スタイルで、管理していくっていうふうな、そういうふうな持ち味はあるんですけれども、そういったところでですね、予備校どうなんでしょうみたいなことも結構相談受けるんですよ、親御さんからですね。で、やっぱ三大予備校とかで、そのすごく理系のですね、医学部の合格実績とかバーンと出してる三大予備校もあるじゃないですか。ところが、私の教え子で、前にも話したんですけど、防衛大学に入ったはいいけど、もう1年でさっさと辞めちゃってですね、あんまり厳しいからついていけないということで辞めて、これでその子が、三大予備校の方に浪人してですね、三大予備校に通って、これで早稲田大学の法学部行って、今、法律事務所のですね、法律事務所を九州全域に展開しているすごい経営者になってます。でも弁護士いっぱい雇い込んでですね、これでもうあっちこっち九州全域に弁護士事務所を作り上げてですね、そういう経営者をやってるんですけれども、彼なんかがそこの、その三大予備校の中の、医学部とかの合格実績がすごいっていうようなところにですね、医学部の合格実績、理系の合格実績あれだけすごいんだから、文系もすごいんだろうなと思って、その早稲田大学の法学部を目指して入ったはいいけども、全然ダメだったって言ってましたね。だからもう、その青本とかをね、早稲田の青本とかをちゃんとやらせないといけないのに、本人はですね、何も指導を受けなくて、もう早稲田の赤本やってたわけですよね。だから当然赤本ですから間違いだらけなわけですよ。答え間違ってる、解き方間違ってる。もう全然これ赤本ダメじゃんとか言ってですね、言ってきたので、ちょっとお前待てと、ね、お前の通ってる三大予備校ではそんなことも指導してないのかということでですね、もうちゃんと青本やっとけよっていうようなことをですね、言ってたんですけれども、そういうようなことで、その、なんちゅうかな、そういう教務力っていうかな、そういう指導がやっぱうまくいってないっていうところが、三大予備校あるもんですから、もう誰が言っても、何が言っても、なんかこううまくいかないっていうのがやっぱあってですね、やっぱ三大予備校とか、東進衛生予備校とか、そういうふうにこう、なんかこう、そういうふわーっとした感じのところだとですね、やっぱですね、その本当に教務力あるんかなと、東進衛生予備校とかですね、あるいは三大予備校の先生とか、そういう先生たちはすごいんですよ。そういう人たちはやっぱりすごい教務力とか持ってたりするんですけど、ただ現場のですね、そういう面談をしたりとか、進路指導をしたりとか、そういうような人たちに果たしてどの程度の教務力があるのかっていうですね、そこら辺はいろいろ問題だろうなというふうには感じてますね。ということで、ちょっと気合い入れ直してですね、浪人生たちはですね、やっぱりいいことずくめじゃないんです。いいことずくめじゃないです。必ず弱点とか悪いところがいろいろあります。だからそこら辺をその乗り越えていってやるっていうことは大事ですからですね。で、ちょっと今、高校3年生とかもね、なんか浪人したらなんとかなるんじゃないかとかいう甘い考え方をしているような子たちも結構いたりすると思うんですけど、浪人したって厳しいですよ。浪人したってね、受かるもんじゃないですというようなことはお伝えしておきたいと思います。もう現役で受かることだけ考えておきましょうっていうことですね。ということで、最後まで聞いていただいてありがとうございました。明日、明後日、かな、9月9日の、金曜日、ちょっと朝、ちょっと出張が入っちゃったので、9月9日の金曜日は午後1時からの開館になっております。ここの久留米実習室はですね、よろしくお願いします。ということで、最後まで聞いていただいてありがとうございました。以上です。よいしょ。